子猫たちと距離が縮まってきた気がするよ。最近、僕の顔を見ると近寄ってきてくれるんだ。僕のことをどんな風に思っているのかな。ここ数日で指を出したら少し舐めてくれるようになったよ。これは距離が縮まったってことだよね。メンちゃんはこっちを食べてね。今日も僕の顔を見たら近寄ってきてくれたよ。好かれてるのかな。君たちは仲がいいね。メンちゃんは本当に面倒見がいいね。3匹揃ってご飯を食べてる姿はやっぱり親子なのかなって思っちゃう。かわいいね。もっと仲良くなりたいね。チャンネル登録よろしくね。